危ない。おっ、いったいった。まず、多分奥の方にいるですね。奥の方にいるでしょ。一番奥。風しこりに当たってるってこと多分。いや、見えないですね。あ、危ない。あ、ヒット多分最後。さっきどこだったかな、緑の、あれの右側にさっきいたんですよ。あ、危ねえ。あ、助かった。
腕つってきた。はい。バリケンとバリケン。あ、